毒風のシムーンの効果発動。シンクロ召喚ブラックフェザー星影のノートング。モンスターを通常召喚。モンスターをリンク召喚。モンスター効果を使うぜ。隠れ蓑のスチームの効果発動。黒き旋風よ、天空へ駆け上がる翼となれ。シンクロ召喚ブラックフェザーテイマー。漆黒のホーク城将来。シンクロ召喚降り注げアサルトブラックフェザー。周囲の雷霧。モンスターをエクシーズ召喚。永続魔法を使うぜ。モンスターをシンクロ召喚。黒き疾風よ、秘めたる思いをその翼に現出せよ。シンクロ召喚舞い上がれブラックフェザードラゴン。ターンエンドだ。さあどうする。速攻魔法発動。トラップカード発動。羽ばたけ黒翼の剣士。シンクロ召喚ブラックフェザーブルーアーマードウィング。では見せてもらおうか。現れいでよランク8 DDD 創業カリウガ。まだ終わりではない。俺の全力はまだ残ってるぜ。モンスターを通常召喚。モンスターをエクシーズ召喚。モンスターをリンク召喚。モンスターをシンクロ召喚。
永続魔法を使うぜ。おい、ブラックフェザー、多人のハルマッタン。永続魔法、黒い旋風。ブラックフェザー、永遠のゼピロス。
ラックフェザーの力を見せてやるぜ。モンスターを特殊召喚。魔法カード発動。来い、ブラックフェザー毒風のシムーン。星影のノートゥングの効果発動。チューナーモンスター、ブラックフェザー、隠れミノのスチーム。対象をホーク城から他のブラックフェザーに変更できる。モンスターをエクシーズ召喚。モンスター効果発動。モンスターをリンク召喚。モンスターをシンクロ召喚。舞い上がれ、ブラックフェザードラゴン。トラップカード発動。モンスターをシンクロ召喚。モンスターをエクシーズ召喚。オーバーレイネットワークを構築。俺のターン。
ークフェザードラゴンの攻撃、ノーブルストリーム。悪いな、お前の戦略なんざお見通しだ。見事だった。面白い、こうなりゃとことん楽しませてもらうぜ。いいだろう、その自信が本物かどうか確かめてやる。